皆さんこんばんは。西園寺潤と申します。 YouTube には7年前講義をアップしていましたが、長らく中断していました。今回コロナが長引く中で少しでもお役に立てればと思い、再び講義をすることにしました。講義は数学と物理を予定しております。回数は月に 2,3 回を行うつもりでいますが、時間が空き次第ということでご了承お願いいたします。まずは今回新しく始める物理からということにします。今回はよく耳にする質量と重さについて講義をしたいと思います。実はこのテーマは分かっているようで意外と分かっていない方が多いように思います。これは物理の力学の重要な基本であります。ここをしっかり身につけることで物理のスタートが切れると思います。では早速始めます。私たちは小学生の頃にですね、質量と重さを同じ言葉として使っていました。例えば米の重さが 10kg というようにですね、これは厳密には間違いです。もともとキログラムは質量で用いる単位、質量に用いる単位で重さに用いる単位ではありません。重さはニュートン N と単位に書きますが、このニュートンという単位を用います。じゃあ実際今まで言っていたキログラムはどういうのかと言いますと、例えば質量 100kg の物体は地球の重力加速度は約 9.8m/s 次乗ですから、重さはそれらを掛け合わせた 100×9.8 つまり980ニュートンと言います。そんなの聞いたことないわと、また今もあんたは 100kg で通用するわとおっしゃる方もいるかと思います。質量表示で日常を用いることにあまり何ら差し支えはないと思います。というのはですね、今まで例えば質量 100kg の重さは 100kg10 と言っていたわけで、質量と同じ数字表示の kg10 という工学単位系を重さに用いていたからです。それでもう面倒くさいんで10を省いて言っていた。でこういう言い方でよかったのだと思います。今後正式には国際単位系のニュートン、N という単位を使うことになります。ではなぜ今までの工学単位系のキログラム10の言い方ではダメなのかと言いますと、世の中の進歩で、宇宙船の中とか月面着陸、地球外での活動、宇宙の現象とかが身近なものになってきました。そういうこともあってですね、改めたんじゃないかと思います。宇宙船の中では地球の重力が無視できますので、質量 100kg の人には重さがありません。したがって重さは0ニュートンですから、宇宙船の中ではその人は浮いてしまうということになります。このことは日本人宇宙飛行士が宇宙船の中で浮いているテレビを見たことでも明らかなことです。ここで大切なことは、その浮いている宇宙飛行士の質量は変わらず 100kg であるということです。つまり質量は重力に左右される、どこでも同じ値ということなんです。したがって重さは、惑星の重力次第で変わるということになります。例えば地球と月とかいうふうにですね、重力が変われば変わるということになります。例えば月では重力が地球の重力の6分の1と言われてますので、地球上で重さが 60kg10 つまり588ニュートン
の人の重さは 10kg10、98ニュートンとなります。もちろん質量はどちらも 60kg って同じなんです。次にここで、重力 F と質量 M にはどういう関係があるのかちょっと、見つけてみましょう。地球上では質量を2倍3倍にすれば重さも2倍3倍となることはなりますから、重さは質量に比例していることが明らかです。これを式に表しますと、F これ重力ですね。重力イコール Gm と。でこれは比例定数ということです。で M は質量ということ、物体の質量ということですね。でそうしますとですね、この、比例定数 G というのはですね、次回講義する予定になっておりますが、ニュートンの運動方程式から考えますとですね、これは重力加速度になるということなんです。すると、このことからですね、この式から、地球上の物体がですね、地球に引きつけられる力、すなわち落ちる力がその、重力ということになります。ではどうして物体は地球に引きつけられるのかという疑問が湧いてきますが、一般に全ての物体との間には互いに引き合う作用があります。これを万有引力の法則と言います。皆さんはどうして引き合うのか、そこが知りたいって思われる方がいるかもしれませんが、これは法則であります。法則は定理と違ってですね、解明証明ができなくても自然現象として必ず起こるものを言います。ただ最近ではですね、いろいろな解明の学説が出ています。宇宙の成り立ちから出す学説とかですね、いろいろあります。しかしここではこれ以上はやめておきます。したがって、万有引力は全ての物体に起こるわけですから、例えば、このリンゴとペンにもこう起こって、くっつこうとしているわけです。でくっついたらアポペンになり、ここにもしパイナップルがあるとすればですね、ペンパイナップルアポペンとこういうふうになります。すいません、どうも失礼しました。さてこの万有引力の法則はニュートンという人たちによって発見されました。ここでニュートンはリンゴの木からリンゴが落ちるのを見て、万有引力の法則を思いついたとか重力を思いついたという話で有名でありますが、これはどうも、さんまさんとかまっちゃんたちがよくする、持った話ではないかと思います。実際はニュートンより先にケプラーが発見していた3法則、第1法則はですね、惑星が太陽の周りを楕円で回るということですね。第2はこの面積速度、同じ時間でですね行くこの面積が等しいということですね。一定であるということであるということです。で、これらのケプラーの3法則をですね、ニュートンがですね、適用して自分の運動方程式を適用することでですね、次のように、全ての物体は引き合い、その大きさは物体の質量に比例し物体間の距離の2乗に反比例する
引力が作用すると、この万有引力を発見したわけです。だからこの様々ですね、ケプラーの3法則を考えることによってですね、自分の運動方程式を適用してこれが生み出されたということです。でこれをこの言葉をですね式に表しますと、重力はですね、G というのは万有引力定数ですが R の距離の2乗ですから反比例し、そして、質量に比例すると、こういうことになるわけです。で、ここでですね、この法則がちょっと正しいかどうかということをですね、これを用いてですねちょっと吟味してみましょう。まず地球の重力は先ほど述べましたように F イコール Gm ということです。で、重力はですねどちらも重力を表している式ですからこれは等しいと。そうしますと、Gm は R の MM とこうなりまして M はこう消すことができますので、よって G はですね比例定数は R 次乗の M とこうなります。でここでですねG が抜けました、失礼しました。でこの G はですね、万有引力定数で M は地球の質量です。で R は実はですね地球の、例えば10メーター2メーターとか言うてもですねの地球の半径に比べてですね、ほとんど無視することができますので、一般的に R は半径と地球の半径ということにします。で本当はここからここまででしょうけどですね、ここはもうほとんど、鼻くそみたいなもんですからもう、あんまり影響がないということなんですね。むしろ半径が効いてくるということなんですね。で、そういうことでですね、でこれで重力出しましたけれども、実はですね、実際は、ここに質量があるわけですが地球ですこれが。でそうしますと、この地球にですね、万有引力は中心に向かって働くわけです。ところが地球は自転しておりますので遠心力がこの、物体に働いているわけです。でそうしますと、実際の重力というのはですねこの遠心力と万有引力との、合力ということになるわけです。だから、この計算は同じとして扱いましたけれども、実は、このリンゴが落ちるのは地球の中心ではなくてずれているということはちょっと頭に入れておいていただきたいと思います。でほぼこの今のこの吟味はですね、G が正しいかどうかをするための、一応目安ということになるわけですが、実際にですねこの G が重力加速であるならば数値を入れて確かめてみましょう。そうしますと、例えば、ここにあります G は 6.67259×10 のマイナス11乗、地球の質量は 6×10 の24乗キログラム、半径はですね地球の半径は 64×10 の5乗メートルです。これをここに入れますと大体ですね、9.77 ぐらいになります。9.8 とメーターパーセック次乗という単位になるわけですが、これからしてですね大体やっぱり 9.8 となることから、正しいというふうに言ってもいいんじゃないかと思います。この万有引力は正しいということが言えます。ところで、今回の講義で一番言いたいのはですね
質量についてでありまして、今まで重力について述べてきたのもこの質量を言いたいがためであります。つまり質量とは何ぞやと言いますと、この式から分かりますようにですね、質量は物体が重力または場入引力を受ける強さを示す数値量に過ぎないということであります。つまり物体間の引き合おうとする大きさの目安ということです。もっと簡単に言えば重力の大きさを表す単なる数字ということですね。そういうことになるわけです。じゃあ厳密に、定義として言えばですね、物体に働く重力と、標準物体、これはキログラム元気と言われていますが、これに働く重力との比の値ということになっております。したがってこの質量の概念の定義を重力質量と呼びます。この他にも質量の定義は慣性から定義される慣性質量というのがあります。これらは物理学的では等価とされています。で、慣性、質量についてはですね、先ほど言いましたように次回ですね、運動法則、ニュートンの運動法則をやりますので、そこでですね、このまた慣性質量について述べたいと思います。今回の講義はここまでとします。ご視聴ありがとうございました。